はい、皆さんこんにちは、吉田のゆまさです。いつも YouTube、Facebook、メブログ、メルマガいろいろ見ていただいてありがとうございます。はい、ですね、億万長者の真似を、行動と真似を、行動と真似じゃない、億万長者の考え方と行動を真似すれば億万長者になれるのか、この企画でですね、メールマガジン今やっておりますけどですね、今日はですね、今日はというか当面ですね、ゲシュタルトの破壊、現状のゲシュタルトの破壊っていうトレーニングをですねしてみたいと思います。はい、ゲシュタルト、前回だったか前々回だったかですね、見てたと思うんですけれども、これですね、こちら、前にも見せましたけれども、何に見えますでしょうかということですけれども、グラスとか容器、に見えますよね。でも、ここに、人の横顔にも見えますね。この黒い部分がですね、横顔で向かい合ってる、向き合ってるシルエットのようにも見えますね。で、重要なのはですね、一つのゲシュタルトを認識しているときはですね、他のゲシュタルト、だから要は人間というのは一つのゲシュタルトしか認識できないということなんですね。ですからこれを器っていうふうに見てるときはこの顔が見えないし、顔が向かい合ってるっていうときはですね、器が見えないっていうことですね。で、前回、前々回ですね、ですかね、やってた、自分の、周りにあるもの、目の前にあるものをですね、自分の中で、関わり合いがあるわけですね。その機能を持たしてるわけですね。ペットボトルね。水。これ飲むものなんですけども、重しに使ったりとかですね、いろいろ使ったり、するっていう、その別の使い方ですね。別の機能と言ってもいいかもしれませんけれども、別の機能を与えていくと、ことです。それ何のためにやってるかっていうところですね、前回ちょっと説明不足だったかもしれないですけど、何のためにやってるかっていうと、私が目指してる億万長者っていうのがありますね。その億万長者の世界のゲシュタルト。で、今の現状のゲシュタルト。さっき言ったようにですね、一つの、人間はですね、一つのゲシュタルトしか認識できないわけですよね。人の顔と見たら器が見えないし、器だって見てるときは人の顔が見えない。一つのゲシュタルトしか認識できない。つまり、私の、認識している現状のゲシュタルトがある限りですね、億万長者のゲシュタルトが認識できないんですね。つまり前から何度も言っているように、億万長者の人たちになるために彼らが見えている景色が僕にはまだ見えてないってわけですね。彼らは億万長者になるために、たとえ無一文になったとしても、もう一回億万長者になることができる。なぜかというと、その方法を知ってるんですね。知ってるというか、もっと言い方を変えると、方法が見えるんですね。だから、どんな世界でも、成功するってよく言われてるのはそういうことなんですよね。自分の事業を起こしました。その人は。だから、前にも話したかもしれないですけど、サッカーの中田選手が、お菓子のですね、企画に携わったことがあったんですね。テレビで見てましたけども。で、パッケージのデザインとかですね、そこの、販売促進部の人ですかね、と話をしてた。そういうことがありましたけども。結局ですね、イチローさんにしてもですね、野球の、とにかくあるジャンルでですね、成功してる方っていうのは、やっぱりですね、他のジャンルでも、成功しやすいと思うんですね。これは必ずそうとは限らないかもしれませんけれども、私の大好きな島田紳助さんもですね、笑いの世界、芸能界の世界で、成功しました。で、その成功した自分の、考え方、ノウハウがですね、他にも、応用できるはずだということで、お寿司屋さんやったりとかですね、喫茶店やったりとか、いろいろして成功していったわけですね。そういうことなんですね。で、結局ですね、私が今、億万長者じゃないわけですよね。億万長者じゃない現状のゲシュタルトがあるわけです。それを壊していく。そのためには、目の前にあるものというのを、今、自分との関わり合い、自分が機能として、ペットボトルは水を飲むものとして、機能として、関わっているものをですね、別の使い方をすると。別の使い方をすることによって、それをどんどんやっていくことによってですね、訓練されていくわけですよね。一つのものを見たときに、これはこうあるべきだ、こういうもんだっていうことではなくて、いろんな、ことを、
まあ発想を変えていくっていうかね、そういう形の訓練ですね。はい。で、前回いろいろやりました。漫画とかですね。何やりました？これとかですね。ボードですね。やったりとか。あと何やりました？まあいろいろ、グラピカとかも出てきましたけど、やりましたけど、今回4つやりますね。これ訓練ですね。はい。財布。